はい、皆さんこんにちは、こんばんは。ゆいの家インテリアグリーンシェフのこうちゃんです。今日もご視聴いただきありがとうございます。いつも高評価ボタン、そしてチャンネル登録ありがとうございます。これからも頑張って撮影の方をしていきますので、どうぞ応援の方、そしてチャンネル登録の方よろしくお願いします。それでは早速お題の方に行きたいと思います。今日のお題は、なぜか最近よく質問されるゾウリムシ培養ということでお送りしたいと思います。はい、目の前にあるのがですね、ゾウリムシが入っている、5リットルのペットボトルになります。最近リアルのお客様、ゆいの家に来られるお客様にですね、ゾウリムシの培養ってどうすればいいんですかとか、ゾウリムシの培養って難しいんですよねとか、ゾウリムシって本当にメダカの張り子とか稚魚とかちゃんと食べるんですかとかいう、まあ、初心者の方々ですね、よく聞かれますので、ちょうどいいなと思って、動画の方を撮ることにしました。はい、まずですね、まずゾウリムシについてなんですけれども、肉眼ではね簡単には見えません。カメラをね綺麗にフォーカスしながらアップすると、見ることができます。そんなにね、そこまでバクテリアほどのね小さなものではないので、微生物ですから肉眼で見ることもできます。ゾウリムシがメダカ飼育とかですね、メダカ飼育とかこういったイモリのね飼育とか、そういった場合にですね、イモリであれば幼生の時期、あのウーパールーパーみたいなですね格好の時期、そういう形態をしている時期とか、メダカであればですね、張り子、稚魚、成魚の段階までこのゾウリムシは、ちゃんと食べてくれます。何がいいかっていうと、このゾウリムシは、微生物ですから、自分たちでひょこひょこ動き回りながらですね、水中の方をずっと動いて回ります。ですから人間がいない間、例えば、皆さんお忙しいですよね。お忙しい中、メダカに餌をやれるのは1日に2回だけなんですとか、朝1回だけなんですとかいう方もいらっしゃると思います。その時に、いない間にですね、このゾウリムシが、やっておくことによって、ゾウリムシをやっておくことによって、動き回って、張り子とか稚魚だったり成魚がですね、お腹空いた時に動き回っているゾウリムシを食べることができるので、餓死することがですね、確率が減ります。それはイモリの幼生の飼育でもですね一緒ですけれども、人間がいない間にそうやって保険になってくれるわけですね。ですから、非常にありがたい微生物になります。で、作り方なんですけれども、ちょっと待ってください。はい、作り方なんですが、容器はですね、ペットボトルでいいと思うんです。こんな 500ml のペットボトルでも大丈夫ですし、1リットルのペットボトルでも大丈夫ですし、2リットルでも良いですし、こういった5リットル、そう、飼育規模に合わせて容器の大きさを選べばいいかなと思います。で、作り方はですね、例えばこの 500ml のペットボトルであれば、この半分ぐらいですね、半分ぐらいまでゾウリムシの種水ですね、ゾウリムシが凝縮した水を半分ぐらい、もしくは3分の1とかですね、入れてあげて、あとは、このぐらいまで、例えば浄水器の水とか、汲み置きしておいた水道水、そう、つまりカルキとかね、飛ばした水を入れてあげれば、いいです。で、この中に、私の場合はエビオス錠、これですね、このエビオス錠を入れてるんですけれども、これがですねコスパが良くて、しかも人間用に作ってありますから成分がブレないんですね。おまけにここに書いてますね、弱った胃腸に効くんだと、いうことです。人間にもいいですけれども、他の動物にもいいかもしれないですね。天然素材の成分も入ってるっていうことなんですね。で、コスパがいいっていうのはこれですね。はい、これ1錠あたりですね、2000錠で、これ2000錠の瓶なんですけども、これで1錠あたり 1.2 円とか 1.3 円ぐらいで済むので、しかも 500ml のペットボトルにこれ1錠で済みます。それで十分なんですね。
ですからあんまり使わないわけですよ、そんなに。でこれぐらい5リットルになれば当然これがね10錠とか必要になります。ただし10錠必要とは言っても最初だけです。次にまあ例えばこの5リットルのね、重たいな、これこっちにしよう。これがまあ今半分ぐらいね、半分ぐらいまで減ってるんですけど、はい、じゃあちょっと水を足していきましょうと、浄水器の水を足しましょうとかいう時にはですね、もう10錠入れなくていいです。5錠ぐらい入れてあげれば OK です。今ちょうどこれがね半分ぐらい、もうちょっとね減ってからいつもやるんですけど、3分の1とかね半分ぐらいの時に水を足すんですけれども、はい、これにですねちょうど今半分ぐらいだから入れてみましょうね。はい、1,2,3,4,5と入れてあげて、あとは浄水器の水なり、汲み置きした水を入れてあげればですね OK です。まあ、これぐらいとかね、水をここぐらいまで入れてあげれば OK ですね。で、ちゃんと振ってあげるということです。1日1回は、振ってあげた方がいいです。こんな風に蓋をしてあげてですね、1日1回はこのようにね振ってあげると良いです。水に動きをつけることによって水の腐敗をね防げたり、あの沈殿している今のエビオス状の、細かくなった粒子がですね、沈んだままにならないようにしています。で、置く場所はですね、涼しい場所、もう春夏秋冬を通して涼しくてあんまり気温の上下がない場所で、置いてあげるといいでしょう。あまり明るすぎずですね、太陽の日差しが当たらないような場所ですね。私はこの定位置でですね、ここで、4年以上ずっと死滅することなく維持してます。こんな風にしてですね、タオルを、いらなくなったタオルとか大きなタオルをですねかけて、こんな風にしてかけてあげてですね、空気が通るようにで明るくならないようにねしてます。で、管理してます。そしたらもう全然死滅することなく4年以上経ちましたので、もうずっとこれでやってますね。まあ、いい加減このねタオルなんかもちょっと大きめのやつに変えてあげればいいんですけど、変えてないですね、そこはですね。はい、そんな風にして育ててあげるといいです。あんまりね暑すぎる場所だと、例えばあの室温がね30度超えてしまったりとかするとですね、中で、まあ、腐敗が生じたり、まあ、ゾウリムシもタンパク質ですので、まあ、変性したりしますよね。あんまり高い水温になってくるとゾウリムシもやっぱり、死滅したりする可能性があるので、まあ、その水温の変動があまりないような場所で、置いてあげるといいかと思います。あと風通しですね、風通しがいい場所がいいかなと思います。実はですね、あんな風にここからちょっと遠いですけども、サーキュレーターですね、あれが回って、全体の空間のですね風通しを行ってます。あれがあることによってですね、空間全体に風が通るようにしてるんですけれども、まあ、そういったああいったものがなくても、風通しがですねある方が、いいと思います。はい、そしてですね、今培養方法についてお説明したんですけれども、実際ではですね、ゾウリムシを投与するところをですね、実演したいと思います。はい、ちょうどここにですね、 OK、ハリコがいますので、こんな下ハリコがいますよね。でハリコであれば、生まれたばかりのハリコはゾウリムシが口の中に入りません。まだちっちゃくて口の中にゾウリムシが入るサイズじゃないんですね。しかも最初のうちは自分のお腹にある栄養を使って大きくなりますので、だいたい生まれて3日以降とか4日以降とかぐらいに与えればいいかなと思います。まあ、こんなしてちっちゃいですから、人がいない間に食べる餌がなくて、一番、まあ、生存率がね低い時期がこの張り子の時期ですから、こういったところで一番役に立つかと思います。でやってみますね。
こんな風にしてですね、あんまりやりすぎるといけません。あんまりやりすぎるとですね、水が負を栄養化して、しまうので、適度な量をですね、与えればいいかなと思います。こんなしてるとですね、ちょっと待ってくださいよ。アップしないと動きがわかりませんので。張り子が明らかに何かを追いながら、こう首をクイックイッとしながら食べてる動きがわかりますかね。はい、今投与したですね、ゾウリムシだったり、ゾウリムシを培養していたエビオスジョ、あの小さな粒子をね、食べたりするんですよ。こうすることによって、まあゾウリムシは勝手に動きますけれども、泳ぎながら動いてくれるので、ハリコたちはですね、隙間時間で人がいない間にああいうものを食べて、ゾウリムシを食べながら餓死することをですね、予防してくれたりするんですね。そういう意味でゾウリムシは本当にありがたいのかなと思います。はい。一生懸命ね、追いかけながら食べてますね。クイックイッとしながら追っかけて食べてますね。これもっともっとマクロレンズで見るとゾウリムシを食べている様子がわかります。ちょっと今マクロレンズがないのであれですけれども、はい、こんな感じでですね、今日はゾウリムシの培養ですね、そんなに難しくありません。培養方法と、投与している時のですね様子、あんまりたくさん入れすぎるといけないんですけれども、今の量ぐらい、もう一回やるぐらいかなを入れてあげればですね、まあ1日に1回だけとか、2日に1回とかあげればですね、だいぶ、メダカの稚魚とか張り子の生存率は上がると思います。はい、そんな感じで、今日は動画をお送りしました。よかったよという方は高評価ボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。それではまた会いましょう。バイバイ。